どうもこんにちは、漫画家のカッピーです。左利きのエレン、グラパトーなどを書いております。原作版左利きのエレン24巻発売記念キャンペーンということで、キャンペーンを行います。まずめちゃくちゃでかいセールをやります。その原作版って今結構関数いっちゃってて、ジャンププラス版しか知らない人に分かりやすく言うと、ジャンププラス版って24巻あるじゃないですか。あれって、原作版でいう10巻までの内容なんですよ。第1部って呼ばれてる14巻までの間のストーリーを再編集しているのがジャンププラス版なんですよ。で、14巻から何かっていうと、第2部ハイプって呼ばれているものがスタートしてます。で、第2部はそのいよいよ朝倉浩一が自分のチームを持って朝倉チームが活躍するっていう、そういう話なんですけど、リーダーとしての悩みだったり、その教育、あとはコンペ そのフロントに立たなきゃいけないっていう、そういうその責任ある立場のクリエイターとして活躍しているのが第2部以降のストーリーです。で、今そこからも結構進んでて、第3部ドープっていうのがまた新たに始まりまして、今年始まったのかな、去年かな、という中で、いつも言ってるんですけど、そのやっぱジャンププラス版で左利きのエレン読んでくれてた人がやっぱり原作版をそのまま読んでるとは限らない、むしろほとんど読んでない。で、それは知らないから当然だと思うんですけど、体感としては10分の1、ジャンププラス版を読んでた10人に1人が、原作版を読んでくれてるっていう、体感なんですけど、例えばそれが10人に3人とかになったら、もうそんだけで3倍じゃないですか。なのでもう伸びしろがもう分かっちゃってるんで、なんとかそのジャンププラス版の読者の皆さんを、あの手この手でちょっとこう、原作版もあるで、続き書いてるでっていうのをちょっとやりたいなと。っていう中で、今回24巻と25巻が2ヶ月連続で発売するっていう、めちゃくちゃ工事の音がうるさいんですけど、とにかく気合入ってると。最新巻今ね、すごいちょっと読んでない前提で話すからちょっと内容言わないけど、その第3部のその中ボス戦みたいな感じなんで、これまで連載してきた左利きのエレンの中で一番反響がありました、そのシーズンが。っていうぐらい今第3部もちょっと今見てほしいなっていう感じで頑張ってるんで、その単行本の発売に合わせて、なんとかジャンププラス版の人をこう原作の方においでってできないかなっていうのを二船先生に相談しました。他でもない二船先生。二船先生はもともとその原作版を読んでくださってたことが、きっかけ、ご縁でそのジャンププラス版のリメイクを担当してくださってるんで、普通本来なんかそんな優しくないじゃないですか、人って。でも三船先生はそのなんか原作版の読者も増えたら嬉しいですって言ってくれてる神なんで、ちょっとお力添えをしてくださいまして、非売品のグッズを作りました。作りましたというか、実はこれ自体は三船先生がある種その身内の人に配るように作ったもので、ちょっと見せますね。結構さ、みんな知らないかもしんないけど、三船先生結構いろんな作品書いてて、プライベートでもこういうね、ちょっと中見せてはダメだと思うんであれなんですけど、こういう本をさ、もうさ、心が洗われるようなさ、左利きのエレンで傷ついた心を癒すためにいろんな今までと違う創作をされてるんですよね。こういう感じで、こういうさ、イラストはちょっと見せてもいいかな。このめちゃくちゃ可愛くないですか、こういうね、活動されてるんですよ。そんな中、左利きのエレンの何を作ってくれたかというと、これ缶バッチ、ちょっと見せます。ほらめちゃくちゃ可愛くない？めちゃめちゃ可愛くないですか？エレンと光一、闇落ち光一。これやばい。可愛い。可愛いね。エレン、闇光一、光光一、
で、さゆり、綾乃様、神谷みっちゃん、柳でさえ可愛いね。見えますかね、ピンときてるかな。なんか前にあのオフ会した時にその来てくれた人になんか1個ずつこの缶バッジ選んでっつって、じゃあ明かりかなみたいな感じで1個ずつ配ってったんですけど、今回これめっちゃたくさんもらいました。あの見て、全10種類の中からランダムで3点若干名の方にプレゼントさせていただきます。これは僕用なんであのちょっと つけちゃいますけど、かわいいよね。エレンと誰かな、やっぱエレンとさゆりかな。まあとにかく どういう魂胆かっていうと、これらを使いジャンププラス版の人にこう、まあ多分そのリツイートキャンペーンかな、その僕のツイートをリツイートしてくださいっていうリツイートキャンペーンをします。で、あのじゃあそんな原作版がそんな関数いってんだったら読もうかなみたいな感じになるじゃないですか。そこでこうセールですよ。まあ、なのでこのプレキャントセールによって大成功みたいな、そんなそんな夢をね今描いてるんですけど、でセールが今回えげつなくて、原作版の1巻から20巻までが、100% 引きです。あの0円です。 Kindle 0円っていうのは、0円で Kindle が入手できるっていう意味なんで、あの今読まなくてもいいんですよ。だから、普通にそのセール期間中に買うっていうことになるんで、変な話だけど0円だけど購入っていうのができるんで、購入してあの自分の本棚に加えられるとドカンとダウンロードしておいてもらって、まあ、ちょびちょび読むでもいいし、安い時に買っといてもらえるとねいいかなと思ってます。でそれで終わらず、21巻から28巻までが 30% オフ、単行本が 600円ぐらいなんで420円、まあなんかそのめちゃくちゃ安い感じしないかもしれないですけど、まあ 30% オフなんで、で安い安いっていうか、あの普通にあのセール、なんかちょっとしたセールはまあちょいちょいやってたんですけど、ここまで大きいセールは本当に数年ぶりかな多分で、あのまあ多分また数年後にやると思うんですけど、そのまあ数年後なんでちょっといつか分かんないし忘れてると思うんで、あのっていう意味ではまあまたとない機会かなと思ってます。まあちなみに余談ですけど、なんかそんななんかさ 100% オフとか言って本売っちゃって大丈夫なんかいって思われるかもしれないけど、これあのまあね、販売代行してるそのナンバーナインさんとの知見があるんで、そのいろいろねちょっと、まあ、これ本当にただのなんかその漫画の世界の事情の話なんですけど、こういうことをするとそのやっぱ最新刊が売れるんですよ。だから告知も兼ねてるっていうか、そのまあ結局漫画ってその左利きのエレンに限らずインディーズ漫画に限らず、あの1巻が一番売れるんですよ。まあ、当たり前だけど1巻が一番売れて2巻からどんどん減っていくんですよ、読者は。で、ああもう少なくなっちゃったねってなったら打ち切りかなみたいな感じなの。この1巻の売り上げからどこまでキープできるかみたいな、まあそういう感じなんで、あのそのためになんかもう1回その読者を増やすには1巻からもう1回読む人を増やさないといけないじゃないですか。だから1、2巻セールとかを出版社はやるんですよ。だからそれと同じ原理なんで、ご心配なく、あのちゃんとその読者全体を増やすっていう目標があるんで、まあまあね、別に読者はそんな心配してないと思うんですけど、あのビジネス的にはあの、やった方が作品のためになるっていう考え方です。まあだからね、まあ、とはいえに出版社が 1,2 巻とか頑張っても4巻とかそういうのをなんかやってるんですけど、まあ、僕はねインディーズなんで、もなんかなんていうか、そのこの原資がさ、あのビッグマネーがないから、その広告もお金かけられないしってなると、やっぱりコンテンツをいかに活用してあのそういう盛り上げを作るかって考えると、まあ、20巻はさすがにちょっと多すぎるんだけど、まあいっかっつって、あのそれよりも読んでくれる人が増えて、まあ、一番ねそのやっぱり、まあ、理想は今の目標は毎週最新話更新するたびに読者の声が聞こえるっていうのが目標です。
っていうのもジャンププラス版だとさ、コメント欄もあるしさ、やっぱりアプリだからそのネットとの親和性高いし、その感想をツイートしたり、ね、するのが当たり前じゃないですか。だからジャンププラス版連載してる時に結構その毎週毎週最新話更新するたびに読者の声が聞こえてきてすごい嬉しかったんですよ。それによってね、三船さんともこう、あ、なんか頑張ろうっつってやってたんで、で、まあ、インディーズ漫画だし、そのやっぱりノートっていうそのある種誰でも投稿できる、その要はインディーズのプラットフォームでやってるんで、あんまりそういうのが起きないんですよね。その あるんですけど、読者の声はあるんですけど、やっぱりそのジャンプラスと比べるとさ、少ないわけよ。だからそれがさ、少しでもジャンププラス版の時みたいに、なんか老害みたいなこと言ってますけど、昔みたいにさみたいな、いや、これはだからその昔の話というよりかはその媒体が違うからっていう話なんだけど、そのやっぱりノートでインディーズ漫画でああいう感じでさ、毎週コメントとかさ、なんかツイッターとか感想が飛び交うっていうのをもう一回見たいと、まあ、なのでその、まあ、それだけそのジャンププラス版から先 その第2部第3部自信あるし、その結構その読んでくれてる人はすごい好評なんで、やっぱりね、高一がさ、自分のチームを持って戦っていくっていうのがさ、実はジャンププラス版より14巻から今24巻よ。え？違う、34巻だよ。だから20巻分だ、倍だ倍。第1部の倍のボリューム、その高一リーダー編があるんだよ。まあ、キャラクターに少しでもそのなんか思い出を持って読んでくれてた人はぜひ、ちょっと絵は違うんだけどね、その原作版で、その僕の絵だからさ、ニフニさんみたいにうまくないんだけど、第2部以降第3部以降、まあ、関数いくにつれて、まあ、読みやすさ的には改善されてるはずなんで、なんとか そこさえ慣れてしまえば原作版も読めるかなと思うんで、ぜひ読んでほしいなと思ってます。で、これどうしようかな、この動画を多分ちょっとさ、多分セール開始が0時ジャストとかなんで、24日の多分19時とかにこれをアップします。日付変わる前にこの動画見てくれてる人は、まだセールになってないと思うんで、あと数時間お待ちください。概要欄に貼っとくんで、まあ、セールの方はそこで見てください。で、こっちの缶バッジのプレキャンは、それはそれで多分25日の0時にツイートするんで、そのプレキャンに関する、まあそれをリツイートして僕をフォローしといてくれると、多分3人ぐらい若干名の人に缶バッジ全種類コンプリート状態で、プレゼントということでやらせていただきます。まあ、意外とやっぱね、この前さ動画にしたけど、アニメ化とかドラマ化も意外と知られてないしさ、原作版があることすら知られてないしさ、で柳さんの番外編が今2つあるっていうのも知られてないじゃない。1つはちゃんと集英社で連載してんのよ。ウオモっていうさ、ファッション誌の媒体で連載してる柳さんご飯ですよっていう、柳さんがご飯を食べる漫画を連載してるんですよ。まあそれは、まあ、ギャグだからギャグなんだけど、もう1つ柳さんの半生生涯を描くっていう、左引きのエレン外伝シックっていうのも連載してて、それ今第3部と並行して連載してるんで、ちょっと進み遅いんですけど、なのでね、結構その追っていただくと、読むものはじゃんじゃん作ってるんで、読むのには困らないんですよ。供給過多なんですよ。だからもうちょいなんか読者増えてくれると嬉しいなとは思ってます。インディーズ漫画なんでね、インディーズ漫画にしてはクソ多いんですけど、めちゃくちゃ多いと思うんで、別になんか贅沢を言うっていうか、その何か不満がってるわけじゃないんですけど、たださ、やっぱりさ、そのアニメ化の話の時も言ったけどさ、ジャンププラス版をリアルタイムで読んでくれてた人たちに恩があるわけよ。その人たちを喜ばせたいんです。だからアニメ化もすげえ超フライングで発表したし、まあだからね、アニメがね、ちょっといつって言えないけど、アニメが始まる前にさ、そのちょっと気持ちをもう一回左利きのエレンに温めとくみたいな感じで、ちょっと原作版もちょっと、まあ、アニメ化の暇つぶしに読んどくかみたいな感じでちょっと読んでもらえるとめちゃくちゃ嬉しいです。でちなみにちょっとまあこれね、いろいろ言っちゃってわけわかんないと思うんですけど、ノートの方で連載してるんですけど、ノートの方は、月500円でそもそも全話読めます。まあ一番安く読もうと思ったら多分ノートに課金して
月500円で全話読むっていうやつか、あるいはその Kindle のアンリミテッドで、あれいくらだ、ちょっと値段が分かんないですけど、 Kindle アンリミテッドすでに入ってる人はあれで、あの最新話付近まであのアンリミテッドに加わってるんで、アンリミテッドで読むと、まあ、だいぶお得かなっていう感じがします。で、アンリミテッド、あの本出て数ヶ月後にアンリミテッド入りするんですよ。だから最新話は、最新刊はアンリミテッドに入ってないんですけど、あれわざとやってるわけじゃなくて、あの Amazon の仕様なんで、その同時にアンリミテッドで発売できないっていう仕様なんで、ちょっとご了承ください。なので、あの、こっちのその趣旨としてはアンリミテッドでもあの全部読めるようにはあのするつもりではいるんで、ちょっと時差だけ生まれてしまうというのをご了承くださいっていう感じで、あの、まあ、読む方法いくらでもあるんだけど、たくさんなんか読み方ある、なんかよくわかんないインディーズ漫画って何みたいな感じだと思うんで、ご不便をおかけしますが、とにかくあのインディーズで左利きのエレン原作版というものが続いていて、まだやってて、第3部をやってて、柳さんの番外編とか外伝を書いてたりして、まあ止まってないと、左利きのエレンという作品がまだ動いてるっていうのを、まあちょっと知っといてもらえるとすごい嬉しいし、あの今回じゃなくてもそのどっかの機会であの読んでくれて触れてくれたらすごく嬉しいです。まあそれだけね、ちょっとジャンププラス読者の人たちにちょっと読んでほしいなと思ってます。まあ、ジャンププラス版でね、また連載始まると思うんで、別の作品で、うん、その時にあのね、あ、左利きのエレンの原作の人だってこう思い出してもらえるぐらいにはちょっと頑張りたいなと思ってますんで、何卒引き続きよろしくお願いします。まあそんな感じで、あのちょっとこの YouTube チャンネルでは、あのこういう左利きのエレンとか、私の作品とか、私のなんかその活動、なんか趣味の話とか、まあいろいろあるんですけど、まあ基本的に漫画の話するんで、よかったらチャンネル登録とグッドボタンを何卒よろしくお願いします。じゃあまたよろしくお願いします。ありがとうございました。